あれ誰も来てないですね。恐怖家って知ってるよね、あの人。じゃあ知ってます。家計簿472円。この番組はしがない芸人たちがあなたの願いや思いを叶えるために日本全国どこへでも全力で旅をしてきますので、笑ってくだされば幸いです。あ、ゴリさん今日遅刻よ。どういったの？先来ててお腹痛かったから。どういうの？そう言ってよ。いや、こんなに長いバトルになると思わなかった。結構かかると思います。そうね、いつもゴリパラ見てくれてらっしゃる。ああ、おめでとうございます。先生、中洲でお見かけしました。本当です。斉藤さん、おとといぐらい付き合えてた。何時頃ですか？お昼過ぎ。お昼から言ってんの？お前ちょっと待って。あ、お昼？お昼ぐらい。ああ、それはあの本当にダメなやつ。お前昼からさ、ウォッカをいただいて。ないです。とんだ爆撃を受けたんだね。DVD 即買います、ね、DVD1 枚じゃ済まされないぐらいの打撃を受けてます、私は。なんで顎押さえてんの？なんで顎押さえてんの？アンディだな。どうしたんすか、これさ。二分で。すいませんでした。あなたのおかげで私がとんだ被害を受けました。この番組のルールを矢野ペペが説明いたします。インタビューやメールで行ってみたい場所を聞き、その中からランダムに目的地を決定。依頼者の代わりにその場所へ行き、僕らがお望みの写真を撮ってくるルールとなっております。あ、今日キッズの方が、うわ、すごいですね、今日。ヒロタカっていう。あ、ヒロタカ同じ名前やんか。残念ですね。お、誰が残念。しかもお腹いる時にライブの時でお腹触ってもらった、はい、ペペさん。それでヒロタカってつけたんですか？それはちょっと。あ、それじゃないんだ。はい、アイコでしょ。北海道から来ました。このために帰ってきて、大ファンです。山口岩国。ほうほうほう。錦帯橋大好きです。ありがとうございます。ちょっとほら、タレスさんがいるからさ。熊本の阿蘇神社にある肉屋さんが出してる、うん、馬の肉を使ったコロッケ。ゴリラクあるよ。ゴリラク。明らかにゴリラクって言ったから。ダメだ。ダメだ。はい、もらえました。当たった。誰バージョン？ペペバージョン。ああ、外れだ。外れじゃねえよ。徳島県のナルトの渦潮。来た。それとですね、はい、あのちょっと関係ないんですけど、はい、DVD の発売の日にちが決まったらですね、はい、なるべく早く教えてほしい。あ、なるほど。そう、仕事が急に休めないし。わかりました。ね、1ヶ月前にはなんか Facebook でも何でもいいんで、それがわかれば必ず行きます。なるほど。ゆうくんの見っぷりが大好きで。一緒にいるとあれなんですよね。そういうペビさんが大好きです。あら、ありがとうございます。じゃあゴリさん。好きです。今の間は何ですか？宇土神宮に。お、またカップル。愛知県の一郎博物館。生きてながらそういうミュージアムが。松中も、うん、そうだ。松井も、うん、松井まで、うん、そうだよ。王さんもあった。王さんもあった。一体さくらです。誰も死んでない。死んでない。調子いいじゃないですか。腕触れてるね。じゃあ D カップなので D で。 D カップなので。誰がね。あったね、その時代。あみだくじ。あ、山口近い近い。山口近い。ありがとうございます。やった。というわけで今回のゴリパラ見聞録は山口県の錦帯橋を激写する旅でございます。目的地は山口の一番、要は東、一番奥なんよ。巌流島とかも行ったよね。行ったことないよ。あ、その辺いいじゃない、下関。対決します。対決したいこと、今全然ないっすよ。誰も揉めてないもんね、今。揉めてないもんね。行っちゃったら 100% 揉めなきゃダメだ。下関？下関はでもやっぱ、歴史的にはまあ熱いスポットやからな。もう行っていい？伊藤亭がいいじゃないの、伊藤亭が下関。伊藤亭って伊藤亭って何すか？何ですか？伊藤亭ですよ。伊藤なんていう人？助太夫。何をした人なんですか？高杉晋作の騎兵隊を立ち上げたりね、莫大なるその
資金を提供した人なんや。山口着くまでのまあ1時間ちょいで提案がなければ伊藤邸になるね。角島ちょっと見たいんですけどね。いやで行ってうわ綺麗っておじさんが言って何が楽しいの。これさ、そこちょっと待ってくれよ。言葉が強いな。ちょっと待ってくれよ。テレビ見てる人はもう綺麗と思うじゃん。伊藤邸行ったらどうなの。伊藤邸行くおじさんが見る。兵法が入ってくる。へーって。じゃあどっちに行くかを巌流島で揉めれる。でもなんか最近の読んだ本で天命追求型っていうのがあって、秀吉さんとかもそうなんじゃないかっていう。信長さんをこう喜ばせるがためにそれしか考えてなかった。で草履温めたりとか、目の前にあることをねやっていくことが天下につながっていったんじゃないかとか。俺たちが明太ピリリ決まった時のようにさ、そんなこと考えたことなかったでしょ。明太ピリリ僕ら出れたのはゴリパラ見聞録を見た監督の人が井口監督ってくれたんですよね。結局ちょっと俺出てないからちょっと分かんないです。あれ出たよね。出ておい斉藤、巌流島へ。着いちゃいました山口に。早いな。結局どこで降りればいいですか。下関で一旦降りてみようか。下関か、近いね。長州藩に到着ですね。長州藩に到着ですね。あ、そうですね。はい、おい。どこに行ってんの。分かんないです。ここが下関のメインのスポットですよ。水族館とか。ここいいとこですけどスルーさせます。なんで語尾がもう助太夫さんのとこに。何ですか。伊藤助太夫さんの。伊藤助太夫、龍馬とその妻お龍が根性の別れをした場所でもありますし。 YouTube これテレビ番組なんですよ。あ、ありましたね。え、どこ、これ置く駐車場やん。伊藤邸跡。え、家はないの。の跡ですね。龍馬とお龍が生活した本陣伊藤邸跡。駐車場見に来たの。龍馬の活動を物心両面から支えた人物でございます。伊藤邸でね、龍馬が朝帰りしてお龍が激怒すること、激怒した時龍馬どうしたと思う。お前だったらどうする。それもすぐ土下座です。土下座、うん、そんなやっぱ龍馬の発想まだ全然違います。そこで即興で歌を使う。ごめんなさいよみたいな感じの歌を使う。歌を使ったの。使った歌を作ったの。台無しだよ。もう一回最初からやり直して。口がなんか切れてる。こっからやり直したいわ俺。いやいいよ、もうすごい話、いい話、うん、ただないもん。あるよ一個。残ってるものがある。井戸。井戸です。鉄柵で情緒ゼロになってますよ。屋敷自体でかかったからもうちょっと向こうあたりも。もうないからいいよ。なんでわかんの。案内されたから。この辺ですよ、この辺。ここ、トミさん、ここです。ここって言われても。そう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 。そう。そう。白石翔一郎さんって家見に行く。後だね。後。え、また後なの。下関に来ちゃったからもう俺は責任感感じてるだけだってさ。翔一郎さんのとこ行こうよ。友達なんだ。素通りしてほしくないのよ。あなたの近所にもあるんじゃないかなって。あなたの町に歴史がある。カメラ目線って言ってたからゴリさんが。そんな失礼なことない。もうなんもない。空を切ったよゴリさんのこれが。それトミさん悪いわ。恥ずかしかったろうや。ちょっとこの辺よ。左見る。マジで。あったあった。白石。400人余りの支持を支えたと。1番バッター、2番バッターが結構渋い。今ツーアウト取られたってこと。ツーアウト。何がツーアウトや。3番バッターの三好晋三先生のお墓紹介するのですか。誰ですか。いやゴリさん、もうちょっとギブアップかもしれん。とりあえず下関を脱出。まもなく新山口です。なんかあるかな。湯田温泉があるやん。湯田温泉は有名よ。湯量がすごいんじゃなかったかな。え、マジで。さあ、温泉入りますか。ちょっといきなり入ってみようか。心地が。長州藩って書いてある。なんか、え、長州藩御用湯治場だ。長州藩の人のお風呂や。ちょっとペペ行ってきてくれ。はビビってんな。頼むぞ、でかい仕事だ。難易度マックス5で4ありますね。アメリカのお菓子みたいな色のパーカー着てるやつ、こんなとこ絶対無理やな。なんで半笑いの。オッケーです。ネゴシエーター、私、矢野ペペの活躍で取材オッケー。長州藩御用湯治場です。長州藩が入ってたみたいなのがあるわけですね。
殿様が会いになった方がですね。あ、殿様が、はい、設立発見長州ごとです。発起人ですか。すいません、起人ですか。長州御用達ということなんですけど、はい、お殿様専用の湯治場なんです。今回その幕末スペシャルでこの番組をお届けしてるんですけど、してない、勝手にあなたが好きなだけでしょ。いや、その歴史ロマンなんですけども、はい、お殿様のお湯がここあって、ここに林野堂っていうのが隣にあるわけですよ、うん、でここに誰がいたかっていうと、吉田松陰とか高杉晋作とか勤王の志士たちがここに横と集まって倒幕の密談をしてた。本当に歴史が動いたのはひょっとしたらここかもしれないなっていう歴史をあえて今伝承しなきゃいけない事情が今ありまして、我々の会社はここ家賃払って借りてやってるんですよ。あ、そうなんですか。ところが、うん、家主さんの借財が元で土地と建物が競売にかかっちゃった。あら、普通この手の話で囲い込むじゃないですか。会社が潰れそうな話ですから。で、まあ、本当に社長歴史を守りたいんであれば、まあ、恥を忍ぶ形になるかもしれないけど、とにかく情報をできるだけ速やかに。旅館っていうのは今本当に厳しいんですよ。で、今名だたる老舗と言われたホテル旅館さんが軒並み売りに出てる。テレビで放送してもいいかというぐらいディープなんですよ今。いや、お風呂いただいてもいいですかね。どうぞ。すごい人と出会いましたね、森さん。お、面白いですよ。すげえ。こっちの下から5人が長州ファイブって言われる。長州ファイブ来ました。来年大河ですからね、松陰先生。来年ここはないかもしれない。だから今なんとかしようとしてね。やばいですよ。やっぱみんな求めてんだな、白石さんも。伊藤さんも繋がったよね。でもお前、いつもお湯かぶる時ならずっとお姉みたいな。お姉じゃねえよ。おー、気持ちいい。殿様気分ですね。ここが潰れてしまうかも。だってそれは切ないな。切ない。まあこういう現実があるというね。白鳥がさ、上の部分はあれやけど足バタバタさせてる、足バタバタの部分流してるんですよ。ゴリラだね。うわ、いいね。あ、レアですよ。顔めっちゃ薄いやな。めっちゃおるやん。深夜間口でホテルを取った僕らは一献のお店をリサーチ。その結果、今夜の一献はちょっとおしゃれなこちらで開催です。デーデー、ご機嫌様。おいっす。黒上がりのうまい。フグ刺しあるよ。いや、それ山口です。白子行っちゃうみたい。俺白子食べれないです。でもフグの刺身は食べたい。嫌われるから。嫌われるよ。いや、白子の方が贅沢で、やっぱフグ食べれるほどまだ俺40歳ですよ。やめとこう。お刺身よ。はい、冷ややっこと山芋スライスとベーコンとアスパラ炒め。はい、あと白子。すみません、白子、白子。我慢できなかった。我慢できません。いや、今の言い方だったら大丈夫かなと思ったら、結局来るから。お前すげえニット着てんのよ。これな、お前の彼女の店や。コットンね。チクチクしない。チクチクしない。大事。かわいいな、アイルさんは。チクチクしない。やばい、来ましたね。これはやばい。これはやばい。これやばいよ。これ煮込みのやり方だよ。うわ、やっぱうまいんだな、マグロって。うまい、マグロうめえわ。シューマイみたいな、シューマイみたいな。例えを安くするなよ。じゃあシューマイ食えばいいじゃん。そうだね。すげえよ。なバイトをしてた時思い出してよね。一緒のラーメン屋で何杯作った。ちょっといかん。いきなもん。うわ、これはうまい。46円のリアクションよ。ヘイ、パブの帝王。そういうのやめろ。俺もスタッフにも言われるって来てないから。スタッフに言われるの。言われますよ。なんで。さすがだね、パブ芸人って。言われんだから。説明は今回です。まあまあね、パブというのはまあ宣伝とかですね。深夜、ね、的な番組。これも攻撃的なことを説明してるぞ。それそうだよ。うわ、おいしいわこれ。68円。気持ちいいか。どっか入ってんの。いや、多分入ってんじゃない。あおい、あ、ここじゃない。お前全部触んないわ。見せようと思って。お前の箸ついたの
別に欲しくないやが彼女じゃないやから。なんでこそっと占いしたの。いや、そうです。嘘つこうかな。うわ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 しか言ってないやん。うなされてんの。2週間頑張ってよかった、ここに来るまで。そうね、慰安旅行じゃないから。いやおかしいからね、その感想。僕最近思うんですけど、やっぱ Twitter とか Facebook 何してるのかなって気になったりして、なんか見る癖がちょっとついちゃって。俺自分の休みの日に Twitter 見て、あ仕事、あこいつも仕事、あこいつも仕事って、やばい俺だけ休みになった。じゃあその話。やばい、俺休みやる。斉藤のツイッター見て、斉藤和美さんと飲んでる。え？あのダイエースと飲んでる。やばい、俺が死んでも世界は回る。やばい。そりゃそうでしょ。俺が死んでも世界は回る。いや、だったらもう今日飲み行くのやめようかぐらいの存在になりたい。飲みに行くのやめようかぐらいの存在。でもやっぱみんな孤独なんじゃないかなと思ってね。飲んでる時は孤独じゃないでしょ。後輩と飲んでる時も俺孤独の時ある。ええー、それはなぜかというと付き合ってんだろうなと思っちゃう。後輩と飲んでても行きましょうよって言いながら行きたくねえんだろうなとか。いやそれはね、でもね、あるよ、あるよ。後輩がもう LINE とかいじり出したらまだ長いよとか。俺けん何それ、いいじゃん、もう帰ってきないから。いや、めんどくさい、めんどくさいんですよ。大仕事も言わないしさ、面白くないのに酒だけ長いに。お前が持ってんだろ。そんなことないっすよ。気使う人なんでしょ、だから。だから僕もそう思ってるんじゃないかなと思って。だったら誘わなきゃいいじゃないですか。でもそれは寂しいじゃん。寂しい。そこが葛藤なんですよ。そこの葛藤なんですよ。そう正直後輩とかでも断られるの怖い時あるんだよ。一回電話をかけるじゃない、その時取らない、折り返ししてくるって時は俺言い訳を考えてるんじゃないかと。これはちょっとね、トシさん根が深いよ。そう、絶対そう。単純に出れなかったとは思わない。出れなかったとは思わない。出れるだろうって。いや俺なんてもうあれだよ、電話かける前にマネージャーにこいつは今日何ですかって聞いたりします。俺は嘘をつかせないために。で、何時終わりですかって俺聞いて。例えば、いやいやいや、それは寂しいだろう。それで、いや全然寂しくない。え、なんで。俺はね、多分俺と飯食っても後輩は楽しくないと思ってる。あ、そもそもね。そもそも。なるほど。俺のためだけに来てくれってことなんですよ。矢野ちゃんすごいな。それは俺だってマネージャーに聞けば分かることだから、スケジュール。ちょっと今日はあの11時まで仕事で。いや、宇都宮さんはあの8時って言ってたよ。ダウン。こんな2人と飲んで楽しい。楽しいと普通に。まあそうね。だったら一人で来るの。いやでも分からんこともない。新人の頃ってどういう気持ちで先輩に言ってたんですか。それは人による。それ言ったら今の後輩も人によるんじゃないですか。ビビる大木さんっていうのは面倒くさかったです。毎日ですから。でも大木さんっていうのはもうケツ拭く人で、俺たち1円も払わせない。俺とか斉藤ペペにももうジュースのお代すら払わせない。で、大木さんなんでそこまでするんですかって言った時に、俺はその昔ね、自分が生まれる前にお前たちに多分世話になったと。今説明しましょう。ちょっと待って、なんで笑ったの。サブってなんですか。もうさ、謝れよ。おさんに謝れよ。謝れよ。謝れよ。いやマジゴリさん、いい、いや、いい流れやったよ今。いい流れやった、ね、いや本当にもう間に合わないでしょ。ゴリさんのこと好きって言ってるやつ今探すの難しいかもしれない。いや、でもマジで考えて、ゴリさんのこと好きって、マジで好きっていうやついる？俺、今んとこ思い浮かばない。いや、マジでマジで。嫌われてんのか。嫌われてる、どうでもいいって思ってるやつと、まあ、若干嫌いなやつ。斉藤、どうしたらいい？後輩にこびるって言うんですか？ああってゴリさんとめっちゃ飲みたいやつって俺おらんと思う。ゴリさん飯行きませんかって言われたりします？ないないでしょ。後輩に誘われたことないでしょ。ないでしょ。それなんでなんそれ。嫌われてんの。ちょっとネチネチしてるわ。ゴリさん死んじゃう。いや
いや、ゴリさんって誘われてるの見たことない。一回おしくってダメ。ダメ。除菌させてくれ。ダメ。ゴリちゃんおしくって。ダメ。パンパン。パンパン。おしくパンパン。お願いします。ダメ。お願いします。もうじゃあ漏らす。漏らす。漏らしちゃダメ。見せちゃダメ。40ダメ。40ダメ。ダメ。ダメ。我慢しろ、だから後輩ついてこないんだよ。ちょっと、いいかしら。ダメだっす。ちょっとお願いします。もう潜ります。潜ります、潜ります。もうで危ない。潜れない。潜れないし。いや、もうちょっと行ってくれ。ちょっと押さないし。大変。いや、もうそれ。何してんの。ちょっと頼む。もう出て。孤独ガード人も孤独じゃねえ、孤独じゃないでしょ、孤独なふりしてんの、絶対孤独じゃねえ。次回ゴリパラ見聞録スター登場、見逃すな。